サリク大学はチェコのブルノという町に位置していて、大学のキャンパスが町の中心部にあるってこともあって、路面電車もたくさん通ってるので移動がしやすかったり、留学生とか外国の方がたくさんいて、留学生としては住みやすい町だなって感じてます。サリク大学に留学して帰ってきた先輩がいて、どんな授業を受けてたのかとか、そういう話を聞いた時に、ちょうど私の興味のあるあのメディア学部があるっていうことを知って、まあ、サリク大学を選びました。前のセメスターも3つ4つくらいメディア学の関係の授業を取って、今回のセメスターもたくさんメディアに関する授業を取れて、メディア&カルチャーは自分たちが普段情報を得ている情報源としてのメディアはどういう意図があってその情報が作られているかとか、どういうふうにあの自分たちの文化に影響しているのかっていうのを掘り下げるような、普段何気なく使っているメディアについて考えさせられるような授業で、すごい楽しみです。今はクラツェロバっていう大学の寮に住んでいます。今4人部屋に住んでいて、ルームメット全員留学生で、ガーナ人とフィンランド人とフランス人の留学生たちと一緒に住んでます。みんなすごい優しくて、割とすぐ打ち解けられたので、あそこは良かったなって感じてます。人と接したり、なんか新しい友達作ったりするのが好きなので、もう4人部屋で一気にいろんな人と知り合えるチャンスだなと思って、結果的にやっぱそれ選んでよかったなって思ってます。なんか毎日、あ、こんにちは、やっほーって挨拶してたら、もうなんかちょっと小話から始まり、もうまあ気づいたら普通に友達になりっていう感じで、もう自然と、まあ、やっぱ一人でいるよりも誰かと一緒に過ごしてた方が気が楽だなっていう感じなので、ルームシェアするのは私の性格に合ってるなって感じです。授業ない日も課題とか、やっぱリーディングがすごいたくさん出るので、あんまずっとのんびりしてられるわけじゃないんですけど、勉強も頑張りながら、やっぱせっかく留学してるので、友達とまあ、レストラン行ったりとか、公園に行ってピクニックしたり、フランス人の留学生のいつも時間一緒に過ごしてる子はよくご飯一緒に食べたりおしゃべりしたりとか、どっか食べ行こうとか、こんなことしないって言ってもいつも、あ、いいよってすごい優しく接してくれるような子です。サリク大学に日本研究サークル、コネクトっていうサークルがあって、会話交流会を開いているので、そこに参加してます。日本語を勉強しているチェコの学生と会話したり、お互いの言語を練習し合うことができる場所。そのサークルでは本当に日本に一度も行ったことないけど、ペラペラですごいもう流暢に喋ってるチェコ人の人がいたり、え、日本ってこれはどうなのみたいな質問をされて、日本人の私よりも日本に詳しいかもとか、そういう人がいたり、いろんな人がいて、こんなに日本のこと好きでいてくれる人がいるんだってすごいびっくりしました。やっぱ高校生の時ってすごい大学っていうとなんかすごいキラキラしてて、やっぱ高校とは違ってすごい大人な感じ で勉強する内容もなんか難しそうで、なんかやっぱ大学に行ったらすごい生活の自由も増えるし、やっぱ学べることも増えるし、特に AIU って他の大学とちょっと環境が違うところだから、なんか先輩とか後輩とかの仲がよく近くて、そんな中に留学生もいるから、小さくて濃いインターナショナルな環境が AIU ならではだなって、キラキラしたなんかキャンパスライフに憧れてたので、うん、で実際入ってなんかそういうキラキラした思い出がたくさんできて、うん、だからなんか大学生活大丈夫かなって不安に思ってる人は全然心配しなくてもいいキャンパスライフ送れるよっていう気持ちで気楽に全然大丈夫ですよっていうのを、はい、お伝えたいです。